本日はよろしくお願いいたします。ですね、林業成長産業化地域創出モデル事業の取り組みの事例紹介ということで、私たち南会津地域で実際にこの成長産業前からですね、実際取り組んでいる事業ではあるんですけども、この南会津地域で取り組んだ、森林活用のモデル、森林の価値創出と地域サプライチェーンについてということで、私たちの地域の事例報告をさせていただきます。まずですね、林業成長産業化地域創出モデル事業、2017年からスタートして2022年の3月まで、行いました。で、南会津町の場合は、先にちょっとどういう目標を立てたかということを紹介させていただきたいんですが、一つは林産業従事者ですね。素材生産から木工事業者に至るまで、そういった、従事者の、雇用を拡大しようと、雇用を増やそうということで目標に掲げて取り組みました。で、もう一つは素材生産量の増加。この後、詳しく、お話しさせていただきますが、南町はですね、相当森林資源の蓄積量がある一方で、素材生産事業者の、自力がちょっとあまり、強くないということで、少しでも素材生産量、森林資源の循環を進めようということで、素材生産量の増加というのを掲げました。で、もう一つは森林認証林の拡大ということで、冒頭で地域のサプライチェーンということでお話ししたんですけども、簡単に、ことでは述べたんですけども、森林認証をですね、軸とした地域のサプライチェーンをしっかりと作っていこうということで、この森林認証林の拡大ということで、この3つをですね、目標として掲げました。で、本日お話しする、3つの、内容なんですが、1つは、南会津の地域のことを増していただこうということで、南会津の林産業の現状。そして、この事業、林業成長化を、のプロジェクトを進める上で、かなり重点的に、行ったですね、地域サプライチェーンの構築。そして、次のビジョンとしては何を描いているか。もう先に言いますと、広葉樹の流通というものを考えております。この3点について、本日はですね、事例報告をさせていただきます。まずですね、南会津、町はですね、東北地方の、南の玄関口と言われてまして、栃木県、日光市とか、あとは鬼怒川温泉とか、あとは那須塩原とですね、隣接した、地域です。で、森林面積はですね、失礼しました。総面積が8万8000、ヘクタールあるうちですね、92%が森林というですね、森林蓄積量というか森林面積が相当、豊富な地域でして、そのうち、70%が広葉樹というですね、非常に何て言うんですかね、広葉樹が特徴的な、地域となっております。で、一方ですね、その隣の栃木県、山を一個越すとすぐ日光市とかに入るんですけども、そちらはもうほぼほぼ、人工林だったりということで、かなり特徴的、広葉樹に特化したですね、特化した特徴的な地域だというふうに考えています。で、それだけ広葉樹のですね、に特化したということで、昭和30年代はですね、東北地方最大の広葉樹の供給基地ということで、日本全国に、南会津で生産された広葉樹っていうのは流通されてました。特にですね、岐阜とか中部地方の方では、家具用材とか、楽器用材、あとはですね、スキー板の芯材などに使われるという名目で、広葉樹の方はですね、バンバンそちらの方には供給されていたというふうに、言われております。現在はですね、建築材をはじめ、副産物、林産物にから、生産する精油などですね、幅広いカスケード利用に南会津は取り組んでおります。南会津町の変化ということで、林業の最盛期はですね、東北地方やっぱ最大で、山口営林署という管轄があったんですけども、そこの広葉樹生産量は全国で一番というふうに、言われておりました。で、最盛期は、関係、事業者もですね、約75社、年間の素材生産量も32万立方というですね、非常に、生産林業がですね、
と南会津町といったら林業って言えるぐらいですね、林業が、基幹産業として発達して、地域の方が発達しておりました。しかしですね、約20年前、南会津地域の林業は低迷期を迎えるんですけども、一つはですね、広葉樹の乱伐反対運動という、社会運動がですね、実際に起きてしまいました。やっぱ私たちから見ても相当切りすぎたんだなっていうぐらいやっぱ記録が残っておりまして、野鳥の会などのですね、生態系の保護団体などの方からの、厳しいですね、社会運動を、受けまして、公有林に限ってですね、国有林内の天然林が全面伐採禁止というふうになってしまいました。で、当時からですね、広葉樹を中心に、生計を立てていた、事業者が、非常に多かったので、広葉樹が切れなくなった。私有林、民有林の方は切れるんですけども、国有林の天然林に、依存してたということがあってですね、この、伐採禁止、になってからはですね、林産業、関係者だったり、年間の素材生産量っていうのはガクッというふうに落ちたっていうのが現状です。で、人工林、針葉樹の杉に限ってもですね、やっぱ、価格の方がやっぱ10分の1以下までやっぱ落ちてしまったということで、産業自体がですね、非常に疲弊してしまったっていうのが、地域の現状としてあります。森林資源分布図ということで、南会津、広葉樹の方、広葉樹がですね、非常に、7割を占めるっていうふうに、お伝えしたんですけども、針葉樹の方もですね、ちょっと特徴的な、森林資源の分布をしておりまして、杉以外にもですね、カラマツがですね、非常に、多くてですね、南会津地域のカラマツは非常に質がいいというふうにも言われております。で、ヒノキとか、一般的にはやっぱそういう、他の針葉樹はないんですけども、カラマツがですね、非常に多くてですね、針葉樹、人工林に限ってはカラマツの生産というのは今活発に行われているというような状況です。で、そういったですね、いろんな、地域の課題がある中で、やっぱ木材価格の、ご多分にも漏れず、木材価格の低迷であったりとか、先ほどの広葉樹の伐採禁止、あとはですね、3.11 のやっぱ放射線の、南会津、正直なところ、染料の被害っていうのはほとんどなかったんですけども、風評被害ということで、福島県全体だと思うんですけども、木材生産量の減少、南会津から生産、福島県からですね、生産される木材の回避などがあってですね、そういった風評被害、地域が抱える林業、3つの課題っていうのが非常に明確になったところです。で、それ、こういった木材価格とか伐採禁止とかもあるんですけども、やっぱその後継者不足だったりとか、高齢化だったりとか、あとやっぱ地元の基幹産業がやっぱ衰退してしまったっていう中で、このまま黙って地域の産業が衰退していったり、地域の自然環境が荒廃していくのを黙って、見ていいのかということで、2013年にですね、NPO 法人南会津森ネットワークというのが設立されました。で、南会津森ネットワークっていうのが、南会津地域のサプライチェーン構築のきっかけになったんですけども、組織としましては、素材生産から製材建築、加工流通、森林組合、行政や大学等がですね、31の団体がですね、加盟しております。機能としましては、民間事業者同士だったり、産学官をつなげるようなハブ的な機能をですね、業務としてになっております。で、運営するための業務といいますか、経営するための業務としましては、地域産材の流通促進ということを、メインとして行っています。どういったことをしているかっていうのは、後ほど、紹介させていただきますが、南会津ではですね、この NPO 法人南会津森ネットワークを設立するにあたって、4つの共通認識を持とうということで、南会津地域のですね、南会津町の林業復興に向けた4つの指針というものを掲げました。で、1つはですね、木材の流通量の拡大
というところではあるんですが、しっかりと消費出口ですね、販売先、流通先っていうのをしっかりと考えた上で、木材の流通量っていうのを拡大していこうっていうのを掲げました。で、2つ目は、小規模事業者同士を、連携しようと。非常に、一人親方でやってる、事業者もあれば、まあ、多くても、10名、20名程度のですね、非常に小規模な事業者っていうのが南会津多いのは特徴的なんですけども、それぞれの事業者で、しっかりと、競うことも重要なんですけども、連携するっていうことに重きを置かないかと。そうすることで、競うことよりも、連携することで個性を発揮、それぞれの会社のですね、事業者の個性を発揮できるのではないのかということで、連携というものを一つテーマに、指針に掲げております。で、三つ目としましては、木材への付加価値ということで、流通量の拡大とか、地域材の流通促進とかっていうのを掲げているんですけども、少しでも、付加価値を高めるためにはどうしたらいいかということで、丸太で流通するのではなく、一次加工、二次加工、そして商品化、製品化して、流通、しようということで、そういった木材の高付加価値化っていうのを考えております。で、四つ目としましては、森林資源の新しい、視点ということで、森林の、木材、立木とか原木だけではなくてですね、新しい活用の仕方だったり、多面的な活用の仕方っていうのをどんどん、行政機関、あ、失礼しました。研究機関や大学等とですね、研究とか企業等と連携することで、新しい視点だったりとか、新しいアイディアをですね、どんどん取り入れていこうということで、いうことを、掲げております。先ほどの、ちょっと、被るところもあるんですけども、南会津でサプライチェーン、地域サプライチェーンを組むということのメリットなんですが、これをですね、地域の事情から考えるということなんですけども、一つは先ほども説明したんですが、小規模事業者が非常に、多いというところです。それぞれの事業者がもう小規模なりに競うことだけではなくてですね、小規模事業者が、の方々がですね、個人で踏ん張ったりするっていうことよりも、連携するっていうことの方がメリットがあるんだっていうのをですね、相互にしっかりと理解して共通認識を持とうという、ところがあります。で、お互いの得意分野を生かす。そして不得意分野は補完し合うということで、お互いのですね、課題を、補完し合うことで、より幅広い事業展開ができるのではないか。というふうに考えております。二つ目はですね、川上から川下までが揃うというところです。南会津はですね、小規模事業者が多いという、一方でですね、素材生産業者から流通、そして建築業者まで、川上から川下までが揃ってるっていうですね、そういった地域のメリットがございます。なので、その川上から川下まで横連携だけじゃなくてですね、縦連携、もしっかりすることで、価格面であったりとか、製品の流れを一体的に把握して、より効率的な、安定的な木材の流通に取り組んでいこうということを行っております。そして三つ目としましては、経済力はないが技術力はある。繰り返しになって恐縮なんですけども、やっぱ小規模事業者が多いということで、経済的な強さはないんですけども、木材の生産だったり、木材の加工、あとは商品化に至るまでですね、そういった技術力やデザイン力が、失礼しました、商品をデザインする方もいたり、そういった技術力やデザイン力があるということで、先ほどのですね、付加価値、丸太ではなく製品化であったり、消費出口から考えるということと、リンクするんですけども、しっかりとですね、そういった、地域の強みであったり、事業者、そして人材を生かして売れる商品、製品作りをしていこうということで取り組んでおります。で、単独でだけではなく、地域の他の製品と一緒に PR ということで、住宅単体ではなく、その住宅にいる家具であったりとか、木製雑貨だったりとか、そういったものとですね、一体的に、製品として、木製品として考えていこうということで、そういったことをですね、念頭に南会津地域ではサプライチェーンというものを組んでおります。で、南会津のですね、サプライチェーンの主な取り組みをちょっと、紹介させていただきますが、
南会津の公共建築物に、における木材のですね、調達だったり流通のちょっとフローを作ってみたんですが、例えば左上、2000XX 年に新しくこういった公共施設ができるよとか、まあ、こういう建物ができるよ。その中で南会津調産材を使ってねっていうものをですね、設計事業者の方であったりとか、発注者の方に謳ってもらいます。そうするとですね、NPO、私、モニネットワークの方に、発注だったりとか、木材の納入の相談があります。で、その相談を受けた上で、製材工場、NPO に加盟している製材工場とですね、内容を、共有しまして、この地割り表だったら、A 製材工場は杉の構造材だったら出せるよと。特に今こういう在庫があるからとか、こういう、製品を引いてるからとか、そういったですね、情報を共有します。で、B 製材工場だと、あ、今、広葉樹の内装材が今出せるよとか、あと C 製材工場だと、カラマツのじゃあ特殊材、まあ、集成材とかだったら出せるよっていうことで、それぞれの事業者の、在庫状況だったり、事業の忙しいとか、まあ、ちょっと今、お手すきです、手が空いてますとか、そういった状況をですね、共有して、NPO として、木材の納入をもう一括で請け負います。それでも足りない場合とかっていう場合は、素材生産事業者に今どういう山切ってんのとか、どういう材出そうですかっていうのを、こういう物件があるんだけど、素材生産業者の方、ちょっと準備できないですかっていうと、あ、いいですよ。ちょっと特殊なもの、例えば8メーター材取れますかって言ったら、あ、今ちょっと切ってる現場あるから、1、2週間もらえれば出せるよとか、そういったものをですね、山側ともですね、共有してですね、じゃあその材料、どこどこの製材工場に入れてくださいっていうですね、山側とも連携しながら、そういったその木材の、調達などを、南会津では、このスタイルをですね、もう10年ほど、続けて取り組んでおります。で、主に今まで、やってきた、物件としましては、まあ、南会津町の庁舎だったり、国立競技場の方にも一部関わりました。あとは地元の、公共施設や、宿泊、施設。あとはですね、まあ、個人住宅向けにですね、今一生懸命、公共建築物だけに依存するってことではなく、しっかりと地元の、一般住宅にもですね、木材、地元の木材を使ってもらおうということで働きかけを行っております。で、ちょっとすみません、これ2021年までのちょっと実績があるんですけども、ちょっとここに書いてあるのは2020年までなんですが、公共建築物の木材納入の実績っていうのはもう、着実に、成果として上がってますし、一般住宅に地元の木材を使ってもらおうっていうのは2018年頃から、特に積極的に行っていったんですが、毎年ですね、だいたい10棟ぐらいずつ、増えているっていうのが、成果として現、あります。次はですね、その森林認証を軸にサプライチェーンを組んだっていうのを冒頭で、申し上げたんですけども、サプライチェーンを組もうって言っても、そう簡単にできるものではございません。特に、そういったものに取り組んでいる方はわかると思うんですけども、例えば、子会社だったり、グループ会社でサプライチェーンを組むというのと、やっぱ地域の中でサプライチェーンを組むっていうのはもう全然別物だというふうに、思っております。で、じゃあサプライチェーンを、構築するには、まず、一般論として、理念や目的を共感するとか、共通の課題克服とか、まあ、いろいろあるんですけども、お互い、その地域のそれぞれ、全然今まで取り組んできた事業者、事業が違う事業者を、がですね、まあ、行政と一緒に、一緒の方向向きにはどうしたらいいのかっていうのが、私たちの地域の中で課題として、まず最初に上がりました。で、もちろん、一般住宅をメインに行ってきた工務店もあれば、製材もですね、外材を中心にやっぱり引いてきた製材工場もあったり、国産材っていうくくりで別に地域、南会津地域にこだわった製材をしてきた事業者でなかったりとか、まあ、いろいろやっぱございます。そういった中で、で、なおかつ行政も巻き込んでですね、じゃあ、南会津の、地域を良くしようっていう、まあ、そういった方向性はあるんですけども、
ども、この地域の森林を使ってどう地域を活性化していくかっていう、同じ方向を向くにはどうしたらいいのかってことで、その、なんていうんですかね、起爆剤といいますか、自分たちの武器といいますか、そのきっかけ作りとして何ができないかということで取り組んだのが森林認証の取得でした。それぞれの会社ごとに会社の理念も違いが目的も違うんですけども、まあ、森林認証の理念をですね、南会津地域の森林づくりの理念だということで、まあ、それをですね、お互いの事業者の中で、一つの軸といいますか、目的の一つと思ってですね、森林認証を普及することが南会津地域にとっても、事業者にとっても必要不可欠なことであるっていうですね、社会的なミッションをですね、しっかりと共有しようということで、森林認証の取り組みを、地域を一体化させる、サプライチェーンを作るための、武器として森林認証に取り組んで、取り組んだのが、経過としてございます。で、実際、今森林認証っていうのはどうなとかってことなんですが、FM 認証、山の方の認証はですね、2014年に南会津の町有林がですね、477ヘクタール取得したんですが、2019年にはですね、南会津の町有林全域9288ヘクタールを全部取得しました。で、COC の管理事業体としましては、こちら変わっていないんですけども、あ、失礼しました。で、ちょっと廃業してしまった、事業者がで1社減ってしまったんですが、2021年、22年現在ですね、町内で16の事業者が、森林認証のグループ認証として、取得登録、されております。で、見てもらったら、分かる通り、素材生産業者から流通業者、設計建築に至るまで、まあ、川上から川下までがですね、の事業者がですね、森林認証のと、あと南会津で考えている、ビジョンの方に共感いただきまして、17の、失礼しました、16の事業者がですね、森林認証に、継続して取り組んで、いただいております。で、もう一方、もう一点、で、森林資源のカスケード利用とサプライチェーンということで、南会津ではですね、その木材をどんどん循環させようというところで、付加価値を高めようとか、消費出口を考えようっていうのは、先ほど申し上げたんですけども、地域の資源をですね、適材適所にしっかり、使うという、しっかりと分類して使うということを、モットーに掲げております。エーザイビーザイもすべてパルプとかバイオマスに行くということではなく、しっかりとその木材に、見合った活用方法だったり、流通価格でしっかり流通させることで、地域にお金を、循環させようというところで、こういった森林資源のカスケード利用というものもですね、共通理念として掲げております。サプライチェーンの共通理念として掲げております。森林認証を軸とした森づくりということなんですけども、まあ、建築、地域財を積極的に使いましょうと。で、家具や雑貨、木材とか地元の技術力、あとはデザイン力などを、融合した取り組みをしていきましょう。で、副産物、林産物としましては、キノコとか山菜、アロマであるんですけども、まあ、南会津地域のそういった食であったりとか、あとは、新たな、森林、資源の活用に関する産業を起こそうということで、アロマオイル、生具生産の事業の取り組みでおります。で、間伐材であったりとか、あとは端材の有効活用などを進めていきましょうということで、バイオマス施設、南会津はバイオマスボイラーの方ですね、積極的に展開するということを行っています。で、森林の、フィールド活用ということで、森林整備であったり、利用がされた、森林の空間をですね、観光だったりとか、医療や福祉、の、現場、フィールドとして使っていこうということで、現在はですね、まあ、グリーンツーリズムとか、あとはヘルスツーリズム、健康分野に、関した、森林空間利用ということでも、南会津ではそういったフィールド利用に取り組んでおります。で、それぞれ私が先ほど話したことがですね、そんなこと本当にできてるの絵に描いた餅なんじゃないのっていうふうにも指摘されることもあるんですが、まあ実際にこういうふうに取り組んでおります。
これはですね、地元の木をいかにふんだんに無駄なく使うことができるかということで、新しくといってもですね、もう6、7年、8年、震災後なんで7、8年ぐらい経つんですけども、角材をですね、縦に使う、並列して使うことで、木の有効活用だったり、体力、あとは建材不足を補うということで、縦ログという工法がですね、南会津では、失礼しました。展開されております。こういったその南会津発信の、建築工法などの展開にも取り組んでおります。で、あとはですね、こういったその木製品、家具であったりとか、内装材、あとは建具などですね、そういったものをですね、南会津で作って展開していこうということで、デザイナーなどと組んで行っています。このマストジェベットっていうのは、木製の雑貨であったり、木製の玩具などにですね、使っております。で、新たに、2年ほど前から、始まった展開としては、より、小さな、木材、だったり、より、ぶどまりの高い方法はないかということで、こういう、木のピースを使ったウッドウォールアートプロジェクトっていうのを展開しております。こちらは、木の木目だったり、色合いを生かして、こういうふうに立体的に木材、木材といいますか、壁面をですね、立体的に見せて、一枚絵のような、そういった、アート、内装ですね。内装アートを作っていこうということで、取り組んだプロジェクトです。それ以外には薪であったりとか、ペレットの方も行ったり、あとは、広葉樹が盛んなので、こういったですね、キノコの、ホダ切れとか、菌床キノコにも取り組んでいます。で、10価のですね、リン酸物、副産物を、使っていきましょうということで、精油生産の、取り組みも、展開されております。で、次のビジョンは広葉樹ということなんですが、2017年に、林業成長産業が地域創出モデル事業に、採択されてからですね、この5年間で、この地域の林業の弱みと強みっていうのは何だろうということで、これを丁寧にしっかり明確に整理するということを、行ってきました。5年間かけて出た結論ということではないんですけども、そこら辺の中で整理すると、やっぱ、一つはですね、やっぱ地域の、森林資源の、確保になって、やっぱ広葉樹ではあるんですけども、有料な広葉樹、一般的に大径木とか、言われるような、そういった有料な広葉樹自体は、やっぱ減ってしまったと。減ってしまったのことと、伐採反対禁止運動、数的なちょっと社会的な面が重なったことで、南の林産業っていうのは、衰退してしまったというふうに、一般的に考えられているんですけども、ただですね、この、実際に広葉樹っていうのは、この減少したとか衰退したとかって言われておりますが、じゃあ実際どれぐらい山から出てきてるのっていう、そういった、消費量、生産量ですね、しっかり調査したところ、溶剤以外で年間1万立方はですね、広葉樹生産されてるんですけれども、99.9%、まだちょっと言い過ぎかもしれない、99.5%ぐらいはですね、ほぼ、大半がやっぱパルプとか、もうバイオマス溶剤に、流通しているというところが現状としてございました。それはですね、やっぱり一つとして、やっぱ消費出口、それ以外に持っていく場所はないっていうのが、現状と、してあったっていうのがあります。で、1万立方出てきた中で、実際にじゃあこれって全部バイオマスとかパルプ溶剤にしかならないのってことで、選別したり整理したり、そういったその調査も行ったんですけども、いやいや、結構使えるものあるぞと。だったら、これ使えるものをしっかり選別したり、増材するということを心がける取り組みを行うことで、地産外消、南会津の木材を外に持っていくための武器をですね、広葉樹、として、もう一度、再びですね、林業活性化の、コアファクターにしようということで、広葉樹の取り組みっていうものを、この林業
成長産業化の事業の中で、再起といいますか、もう一度雇用主の価値を捉え直そうということで取り組んでおります。で、そういった、中で、やっぱ、雇用主に対して、自信が、持てたっていうのは、資源量だけじゃなくてですね、やっぱその国産の雇用主の価値っていうのがですね、今非常にやっぱ見直されてるっていうところがあります。これ、南会津に協力入れていただいている建材の商社だったりとか、あとは、大手の、家具メーカーの方ってやっぱお話を聞くと、やっぱり今、国産の雇用主っていうのは、どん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 やっぱ見直しが図られている。やっぱその背景には、やっぱ国産とか、環境保全とか、そういう言葉もあるんですけども、やっぱそのエンドユーザーのですね、ニーズが、やっぱいろいろ多様化しているっていうことにもやっぱ気にしています。新築で住宅を建てる人はやっぱ、少なくなったっていう一方で、リノベーションだったりとか、インテリアの流行があるんだということで、国産の雇用需がですね、活用の場が今広がってるということで、それだったらしっかりやっぱ雇用需を使っていかなきゃいけないんじゃないかということで、雇用需をですね、林業成長産業化の、一つの、大テーマとして、掲げました。雇用需の、取り組みに関しましては、生産体制の強化ということで、研修会の方でですね、積極的に行いました。今まで素材生産業者は、再材増材しても、お金にならない、パルプにしか行き先はないというふうに思ってたんですが、じゃあ実際に、それを使う製材工場とか建築、会社っていうのは、雇用のことをどう見てるのかということで、製材工場の方が、講師となって、このような伐採研修会の方を、行いました。っていうのも、例えばその今まではこう、2メーターにぶつ切りにされたやつを運ばれてきて、この中で欲しいものありますかっていう状況があったんですけども、例えばあと20センチ、チェーンソーを入れる場所を変えたら、これ、例えば1万円にしかならなかったものを3万円で買い取るよとか、そういったですね、消費者に近い、視点をそのまま、素材生産業者に、フィードバックするっていうのを心がけてですね、こういったその研修会の仕方をしました。左上の写真、はちょっと見にくいんですけども、刃の場所をですね、一つ入れるだけで、これだけ、引いた木材ってのは違うんだと、ぶどまりが高くなるんだっていうことをですね、製材業者としてのメリットとして、買い取る側、使う側のメリットとして、紹介するという、そういったですね、製材までの研修なども行いました。もう一個はですね、その伐採林地の使用薬価とかで、森林情報ですが、南越7割が広葉樹だと言ってもですね、山があるから、木がどんどん出てくるかって言ったら、それはどこの地域も同じだと思うんですが、実際そうではない。で、実際に使えるとか、手を加えれることのできる、森っていうのはどれだけあるんだ、どれだけ資源量があるんだということで、こういった UAV だったり、航空レーザーに携わる、事業者の協力を得てですね、森林のマップなどの、政策などを行いました。で、流通の面ですけども、先ほどその製材事業者が、刃の場所を入れるだけで金額がどう変わるかっていう話もしたんですが、しましたし、国産雇用の価値が見直されてますよっていう話を、素材生産の業者にしてもですね、いまいちやっぱピント、価格として反映、価格としてって言いますか、いまいちやっぱピント、してないところがあったんですね。で、私たち事務局サイドはいろんな事例を持ってきて、こういう事例売れるよって言っても、やっぱどこか半信半疑でしたし、そんな手間のかかること、その手間っていうのは素材生産業者の方からしたら、よく分かってないけど、手間がかかるっていうですね、非常にその先入観がやっぱ強い中で、じゃあ売れるっていうふうに、これだけ言うんだから、実際に地元の製材工場ではなく、一般的にどれだけの価値がつくんだっていうの、価値がつくのかっていうのをですね、実験的に販売してみましょうということで、盛岡の広葉樹市場に、各素材生産業者から集めた丸太をですね、
持ってって、販売のですね、実証実験を行いました。結果的に、地元、例えばパルプで持っていくと6000円とか7000円にしかならなかったのが、ちょっとの手間を加えるだけで、丸太の価格が5万、6万とかになって、ね、で、それで、あ、本当にお金になるんだっていうことをですね、しっかりと素材生産業者の方に分かっていただいて、まあ、機運の方がですね、高まるというですね、非常に大きなきっかけになりました。で、しかもその増材もですね、手間を加えるっていうのも、めんどくさいことではなく、長さの規格を揃えましょうっていうだけにしたんですね。これ以上、最低限、これ以上あれば、市場で、だいたいこれぐらいの金額がつくんだっていうですね、市場からのアドバイスもありまして、極力手間を、かけずにですね、よりシンプルに、流通できるにはどうすればいいのかっていうのを、流通の中では取り組みました。あとはですね、実際に、もう引いてある材ですね、引き板などをですね、今引いてあって、物置にしまってあるだけな、だけみたいなものがやっぱ結構ある中で、実際じゃあそれが、家具屋さんとか木工作家さんからどういうふうな価値の認識をされているのかということで、そういった引き板の販売だったりとか、PR の方も行っております。それ以外の製品かという意味では、設計士や、デザイナー、プロダクトデザイナーの方と連携してですね、このような商品開発、製品開発も行っております。先ほどのドールアートプロジェクトは、オレンジの下段の右奥に映っていると思うんですけども、こういうふうにですね、こちら静岡県の熱海市のホテルの方にも納入させていただきました。で、この右下のは、地元の栗材を使った赤ちゃんのガラガラを作ったりですね、こういったことにも流通の部分で取り組んでおります。で、最後。になってくるんですが、南映像の森林ということで、しっかりとやっぱ適材適所に使って循環させようということで、しっかりと循環して地域の山に、であったり地域だったり地域の山にお金を返すんだということで、この循環のサークルっていうものをですね、私たちの南映像の、なんていうんですかね、目標として掲げて、おります。で、林業成長産業から地域創出モデル事業の集大成ということで、こちらの、写真に写ってる建物ですね、このモデル事業の、本当に最後、このためにやったと言っても過言ではないんですけども、地元の資源力、木材と、あと加工であったり生産の技術力、そして地域サプライチェーンっていう連携力をですね、結集させた、森林産業をですね、支援する拠点を、作りたいということで、2020年、今年の4月に、キトネというですね、建物の方が、オープンいたしました。主なトピックとしましては、森林認証材、構造材ですね、を100%、地元の木材で、調達して行いました。で、建物自体は南会津で生まれた、建築工法、建ログというものを、用いております。で、設計の段階からですね、もう木材業者、建築業者、家具までの業者がですね、あだこうだ座談会を、であったり、グループワークは、ワークショップを何回も設けてですね、この地域の見立てる建物がどういう存在であったらいいか、どういうふうにすれば、地元の産業を発信する拠点になるか、そういったですね、サプライチェーンを、作るための、グループワークなどを積極的に、行いました。で、構造材以外での広葉樹を使った家具や内装などがですね、ふんだんに使われているっていうのが、この建物の、特徴です。こちらが中の、施設案内ですけれども、後ほど写真で紹介しますが、子供が遊べるような、スペースだったり、または木材とか、林業のことを研修する、学べるような、学べたり、ワークショップができるようなスペースとか、あとは木工体験ができるようなエリア。あとは、薪を使った暖炉。あとは南会津の、木材の、木材というか森林産業の、中心を担う事業者がですね、ここシェアオフィスに3社入っているのと、あと管理事務所として森林組合が入ってですね、この施設の運営を行っております。
で、実際にこれが中身なんですけども、こちら、左上は満点のホールです。あ、すいません。全体の、ホールなんですけども、本当にいろんな使い方ができるように、極力壁は少なくした大空間っていうのを作っております。でこのようにですね、外から来た人だったり、ダブル、オンラインで仕事がしたいとか、そういう人たちが自由に使えるエリアなども整備しております。で、こちらの、右上はですね、学ぶ場ということで、森林であったり、木材、または産業に関する本がですね、いろいろ並べてあってですね、こちらブックコーディネーターっていう、そういった建物だったりとか、そういった目的に沿った、本をですね、セレクトしていただく、方にですね、お願いして、この地域の、ビジョンだったり、この地域の産業背景や、この地域はどういうふうなことを目指しているのかっていうのを、そういったブックディレクターの方と共有して、本をですね、セレクトしていただきました。なので、ここにはですね、本当に小さい子から大人までがですね、ひっきりなしに、本を選んで、読書をしているという空間になっています。で、学ぶ場としましては、地元の木材と地元の木工屋さんが作った、こちら壁面の、おもちゃなんですけども、おもちゃを並べて、小さい子が、自由に遊べるような、そういった空間を作っております。で、作る場としましては、幼稚園のやっぱ年中以上のお子さんたちが、ここで木工、簡単な木工体験とか、木工体験だったりとか、あとはその工作などを、することができるようなスペースということで、こういった作る場というものを、管理しております。はい。私、こういったですね、今、拠点の方を作って、成長産業の5年間の事業っていうのは、この前の3月で終了したんですが、これで終わりということじゃなく、その成長産業終わったことで、また新たなスタートを切ったということで、このようなですね、拠点を作って、ここを中心にですね、また地域の林業を積極的に発信していきたいというふうに、私たち南アジアでは考えております。はい。私からは以上です。ありがとうございました。はい。